チャンネル。毎度、ご視聴ありがとうございます。赤空です。今回の動画は、私が建築並行で仕込んだ配管ではないのですが、このように仕上がった先行配管に、三菱のルームエアコンを取り付けに訪問しました。どのような感じで施工してあるのか、探りながらばらしていきます。とりあえずドレンがないので、右出しか、左出しか探りを入れます。まず配管出口の、キツキツの開口を広げていきます。コンパネは、入っていないみたいなので、石膏ボードをはります。ドレンホースが、入る程度に広げて、覗き込んだり、指で探ったりしてみます。ここで、ドレンホースや、塩ビ管が見当たらなければ、60から70センチ右側で、開口します。ドレンホースも、塩ビ管も、それらしいものは見当たりませんでしたけど、塩ビ管が短いパターンや、配管の裏側や、右側に逃げていることもあるので、冷媒配管を曲げながら、探りを入れます。毎度、隠蔽配管の施工をするときは、自分で仕込んだ、配管じゃない場合は、この、ドレン探しから始まりますけど、できれば、右とか、左とか、少し情報が欲しいものですよね。私が配管を仕込む場合、ドレンは基本 VP 管で施工しますので、左出しの場合は短いドレンホースを差し込んで配管と一緒に出しておきます。ドレンが右配管の場合は、冷媒配管にドレン70センチ右とかテープにマジックで書いて貼っておくようにしています。回しつ内機の取り付けまで期間が空くので、自分で仕込んでおきながら忘れることもあるからですけど。結局、配管穴から見る限り、ドレンらしきものがなかったので、右側に穴を開ける前に、一応、施主様にドレン位置の確認をしてもらってます。その間に、据え付け板取り付けて、室内機を飾る準備をしていきます。